ステージ 0.916 黒のキング。どうだいウェイター君、そろそろギブアップしては。リバルカルデモンドだ。敗者に名前など必要ないだろう。まだ負けてない。その割には手が進まないようだけどね。チキショー、甘く見てた。危ない遊びを楽しみに来たお気楽貴族だと思ってこの勝負受けたけど、こいつ強い。普段からこの賭場でバイトをしてる俺はチェスにもそれなりに自信があった。客があぶれた時はマスターの代わりに打つことだってあるんだけど。もちろん払えるんだろうね、君から言い出した金額なんだからね。やばい、調子に乗ってふっかけた賭け金は学生の俺には到底払える額じゃない。どうする、床に額をこすりつけて謝ってみるか。そんなことで許してもらえるか。親父に頼むのは死んでもごめんだし、でもこのままじゃ。悪あがきはよしなよ。ここから逆転できたら、そうだな、3回回ってワンと言ってあげるよ。そりゃ面白そうだ。お貴族様が這いつくばってワンワン泣く姿を見られるなんて。学生？そう、そいつは学生服を着ていた。よりによって俺と同じアッシュフォード学園の制服。なんて場違いな。どけよ、俺が代わる。お友達が助けに来たか。おい、学生の遊びじゃないんだぞこれは。お前だって学生だろ。どうして？俺はこの店のウェイターの格好をしてるのに。リバル・カルデモンド、1年 B 組、出身カリフォルニア。父親とは折り合いが悪く母親の姓を名乗っている。アッシュフォード学園の学生のデータは全員頭に入ってる。全員って嘘だろ。綺麗な顔をしているね君は。ウェイター君の代わりに君が泣いてくれるのかな、ワンワンと。俺が勝ったら、そっちが泣くのなら。ああ、君が勝ったらね。オーケー、成立だ。そいつは勝手に話をまとめて俺の台打ちに収まってしまった。でもどうするつもりだ、相手の守りは鉄壁だ。それに比べてこっちは陣形がガタガタ、攻めるにも守るにも。急ぎたまえ、持ち時間はたった6分しかないぞ。十分、地球も救える時間だ。何？そいつが持ち上げたのは黒のキング。キングから動かすなんてそんな戦法聞いたことがない。キングから？どんな秘策があるかと思えば。ダメだ、こいつは素人だ、勝てるはずがない。俺は席を譲ってしまった自分を後悔した。でも考えてみればチャンスでもある、この隙に逃げてしまえば。おい、紙とペンをくれ。俺か？そうだ、それくらいしてくれてもいいだろう。これでいいな。ああ、十分だ。そいつは俺からメモとペンを受け取ると何か書き始めた。ん？何のつもりだ？遊びだよ、普通にやるんじゃ退屈な相手みたいだからな。学生が、謝れば許してもらえると思ったら大間違いだよ。よし、これでいい、持ってる。そいつは何かを書き込んだメモを二つ折りにして俺に差し出した。何を書いたんだ？予言書。ん？チェックメイト。おお、バカな、この私がたったの13分であっさりチェックメイトだと。なんだこいつ、何なんだ。俺があれだけ苦戦した貴族をこんな簡単に。ありえない、この私がこんな若造に。おい、さっき預けたメモ読んでくれないか。ああ、黒ナイト B6、白ナイト B3、黒ビショップ E3、白クイーン P1。 これチェスの棋譜？バカな、その手筋は。気づいたようだな。そう、俺たちが今打ったゲームだよ。でもこれを書いたのはプレイする前だったじゃないか。予測したというのか、全てを。誰かに習ったようだが、
手が素直すぎるな。温室栽培された貴族らしいバカさ加減だ。貴様、何者だ。ルルージュ、ルルーシュ・ランペルージだ。おい、待ってくれよ、ルルーシュ・ランペルージ。なんだ、賭け金半分ずつじゃ不満か。違うよ、どうして助けてくれたんだ。勘違いするな、お前を助けたわけじゃない。俺はただあの貴族が泣くところを見たかっただけだ。嫌いなのか、貴族。自分の力と権威を履き違えた奴が嫌いなだけさ。あ、待てよ、ルルーシュ。学校に戻るんだろ。俺、バイクで来てるんだ。乗ってけよ。結構だ。男の背中に抱きつく趣味はない。ルルーシュは、そのまま、一度も振り返りもせずに立ち去った。変な奴。でも、すげえ奴だ。あいつと一緒だったら、退屈な俺の人生も、少しは楽しくなるのかもしれない。この時俺は前から気になってたサイドカー BMC-WR1200 を買おうって決めたんだ。これまで貯めた金と今日の儲けを合わせれば買えるはずだから。